パイダーチャンネル。皆さんこんにちは、スパイダーの森部です。今日はですね、アジア新興国ビジネスは中間層の獲得が戦略の軸になりますよと、戦略の軸は中間層の獲得であるということについてお話をしていきたいと思います。今日のお話はですね、消費財メーカーさんに向けてのお話です。消費財メーカーがアジア新興国市場で高いマーケットシェアを取ろうとしたときに、中間層が戦略の軸になってきますよと、絶対的に中間層が重要ですよと、なぜ中間層が重要なのか、そして、先進的なグローバル消費財メーカーはどうしているのかという事例を交えながら今日はお話をしていきたいと思います。日頃よりスパイダーチャンネルをご覧いただき誠にありがとうございます。森部和樹の新刊、この一冊で全てがわかるグローバルマーケティングの基本が出版されました。ぜひお近くの書店、アマゾンでお求めください。番組概要欄のリンクも合わせてご覧ください。今後とも森部和樹とスパイダーチャンネルをよろしくお願いいたします。はい、では早速お話をスライドお願いします。この図はですね、現在と2030年のアジア新興国市場のですね、中間層の数を比べたものなんですが、現在15億人の中間層は2030年には3倍の30億人になる。10年後に30億人に中間層が膨らむと。ここで、整理ですけども、アジア新興国市場の最大の魅力何かっていうと、この爆発的に拡大している中間層なんですよね。もうあと10年で30億人にまで拡大をしていくと、かつて非常にその貧困層が多かったアジア新興国市場、貧困層がどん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 裕福になっていって、中間層になっていったと、所得が増えていきましたと。そしてこの中間層が爆発的に伸びている、そしてそれが30億人という日本の人口の20数倍ですね。ここがアジア新興国の最大の魅力で、この人たちが所得が上がってくるとどうなるかというと、この人たちがいろんなものを買うわけですよね。 B2C、 いわゆるコンシューマーをターゲットにしているような企業が潤っていくと。で、 B2C の企業が潤っていくと、今度は B2C の企業に商品を販売をしている、もしくはサービスを提供しているような B2B の企業が潤って、社会全体、産業全体、国全体が潤っていくという、こういう構造になっているので、まず中間層が拡大するということは非常に重要ですと。で、今日のお話は消費財メーカーに向けてのお話で、消費財メーカーってどういうメーカーかというと、食品、飲料、菓子、日用品等の FMCG といわれるファーストムービングコンシューマーグッズといわれるインダストリーの消費財メーカーにとってのお話なわけですけども、そういう人たちにとって中間層がもう絶対的に重要ですよと申し上げている理由は、この FMCG、 食品、飲料、菓子、日用品等の消費財メーカーのビジネスの最大の肝は、いかにたくさんの人に、いかに早い頻度で、いかに永遠に繰り返し買い続けてもらうかということが非常に重要なんですよね。ビジネスのもう、一番のそのセンターピンになるわけですよね。どういうことかというと、ウーロン茶を売るということでも、自分たちのお茶をですね、できる限りたくさんの人に飲んでほしいわけですよね。別に1本100円ですから、富裕層に飲んでもらう必要もないわけですよね。100円のお茶ですから、100円であればその富裕層でも中間層でも貧困層でも出せますから、基本的には数が一番大きい人に、大きいそのパイを狙いたいわけですね。なので、100円のお茶を富裕層をターゲットにこれ売ってたら、これビジネスとしては全くナンセンスな話で、1万円のお茶を富裕層に売るんだったら、正しい選択ですけども、基本的には中間層であると。で、結局いかにたくさんの人に、いかに早い頻度で、いかに繰り返し永遠に、なんでもう数の原理なんですよね。この消費財ビジネスっていうのは、所詮は100円200円のものをたくさん数って回転させるっていうことが非常に重要で、高級化粧品を売ってるんだったら、アジア新興国市場でも中間層がターゲットではなくて富裕層です。もしくは日本で、本当に富裕層をターゲットとしては何か物を売ってるんであれば、これもアジア新興国に行っても富裕層がターゲット。ただ日本国内で中間層をターゲットとしているような消費財メーカーは、アジア新興国市場に行ってももう確実にターゲットは中間層じゃなきゃいけないんでしょうね。だって、富裕層の数で言ったらまだまだ G7 の方が多いですから、そうするとアジア新興国に行く意味がそもそもないよねという話になってしまうと。なので中間層を絶対にターゲットにしないといけない。で、先進グローバル企業はこの中間層のターゲティングからブレないっていうのがもう戦略の強さなんですよね。鼻から中間層をターゲットにした戦略を逆算で作るんですよ。彼らは30億の中間層を取るためにはどうすればいいのかっていうところから
議論、戦略の議論が始まるので、30億の中間層がどこで商品を買うのか、MT、モダントレード、近代小売が2割、伝統小売、トラディショナルトレードが8割、MT と TT 何なのかっていうのはこの番組で過去にもたくさんお話ししてますから、それ見ていただいて、そうするとその接点に、自分たちの商品が置かれないといけない。でそのためのチャンネル作りをやりますということを鼻からやるわけですよね。なので逆算で、じゃあ初年度は、まず MT を制覇しましょうと、そして次年度は、TT の1万点を取りましょう、3年目は3万点までいきましょう、4年目で5万点までいきましょう、こういうことを逆算して取っていくっていうのがこの先進的なグローバル消費財メーカーの戦略になるわけですよね。で一方で日本企業は、積み上げをしていくので、いわゆるこうあるべきだとか、ここが目指すべき姿であるっていうビッグピクチャーを最初に描かないんですよね。基本的にはまず目の前のタスク、自分たちが今できることをまずやります。そしてそれが終わったら、じゃあ次何ができるかなってことをやるので、競争のスピードが全然違うわけですよね。でそしてなかなか、マーケットシェアの戦い、苦しい戦い、今アジア新興国で日本の消費財メーカー強いられてるんですが、戦略、中間層が重要だということは分かっていながらも、彼ら頭では分かってるんですね。頭では分かっているんだけども、それが実際に戦略に生きてこない。本当にその御社の戦略は中間層を、軸とした戦略になってるかというと、やっぱそうじゃなくて、富裕層に触れてしまっている。自分たちの商品はいい原材料を使って高い技術力で、いいものを提供してるんだから、アジア新興国多少は安くするけども、基本的にはまずはアッパーから狙っていきましょうみたいなことをやって、もちろんそのうち中間層には行くんだけどもと言ってなかなか行けなくて、 TT の攻略に、非常に苦労している。なので、TT の攻略までしっかりとできている会社っていうと、やっぱりこの国ではできているけども、インドネシアでできているけども、その他の国ではダメだとかですね、そういうケースが多いですし、本当に胸を張ってしっかりできているっていうと、やっぱりユニチャームとか、味の素とかですね、そういう限定的な、ヤクルトとか、そういう限定的な企業になってしまうので、まだまだ多くの消費財メーカーはアジア新興国でこの中間層を軸とした戦略がしっかりと描けていないというのが現状だと思います。消費財メーカー、先進グローバル企業のですね、その成長のスピードとかって非常に速いので、そんなにこう残された時間ってのはないので、やっぱり本当にその中間層が重要であるということを今一度認識をしてですね、戦略の軸をしっかりと中間層に持っていくということをすることをお勧めしたいと思います。今日はこれぐらいにして、また次回お会いいたしましょう。